関東大震災の後に当時は珍しい鉄筋コンクリートで再建されたいわゆる復興小学校の一つ、東京中央区立明石小学校の建て替え工事の予定が来月に迫り、住民や専門家が保存をしながら利用する案を区に提出しました。復興小学校は関東大震災で倒壊した木造校舎の代わりに、当時は珍しい鉄筋コンクリートで117校が建てられましたが、老朽化による建て替えで現役の小学校は10校しか残っておらず、このうち最も古い明石小学校も来月から工事に入る予定です。今日は住民や建築家の6人が中央区を訪れ、本体を残したまま一部を補修や改修をして利用する案や、およそ1600人分の署名を提出しました。これに対し中央区は、IT を取り入れたり防災機能を高めたりするために建て替える方が効率的だとしています。中央区内では他にも中央小学校など2校の建て替えが計画されています。魚の養殖や加工など水産業の最新技術を